こんにちは、プロトリフチャンネルです。ハイビスカスに花似てませんか？これ実はアメリカフヨという名前のついている植物です。まあ同じハイビスカス属なんですが、まあ花は似てるんですが、実はアメリカフヨは木ではなく草、宿根草ということになります。ですから冬は地上部全部枯れてしまって、また来年の春地面の中から新芽が伸びて育つという植物です。ですのでこれはお庭に植えても問題ないということですので、ぜひハイビスカスが好きな方、ハイビスカスの仲間が好きな方は、このアメリカフヨいろいろな種類があるので育ててみてはいかがでしょうか。お日様が大好きですから、よく日の当たるところで管理をしてください。水は乾いたら、肥料は緩効性の置くような肥料を1、2ヶ月に1回やってやれば、どんどんとつぼみが出てきて長く秋遅くまで花を咲かせてくれます。もちろん草ですから冬は上が枯れてしまってということで、枯れたと思って処分しないように注意してください。